あとは、血体というか、エプロンとかブラジャーするときの治療があると。あとは、右手も例えば左の肩に持ってくるとこうですね。そういうのでもああいうので、そういう時の痛みですね。まあいろいろな、まあこういうのいろんな、なんていうの、髪の毛取っておくとか、まあいろいろありますけど、まあ、とりあえずその動きの中で、まず一番最初に、上げるときのやつ。上げるときですね。この時に上がるんだけど痛いですよね。で、まず、上がります。どうですかね。でその時に、胸骨がありますよね。胸骨のところに肋骨がここに来ますよね。